ぼう。緊張しそう。たこ焼きの匂いする。バンコクに着きまして、戻ってきまして、今釜井駅からホテルの最寄り駅麻生区に向かいます。その後夜市に行ったりご飯食べに行ったりする予定なので、あえての BTS のアンリミテッドを買いました。150バーツで、麻生区行くだけで84バーツかかるので、150バーツでも全然いい感じだと思うんで、そうしてみました。噂のターミナル21からウェスティンホテルどこにあります？私はお休みのポイントで予約したので、こちら多分こっち。楽しそうなお店見つけた。足つぼマッサージがある。いい匂いがします。お腹空いてきた。見えてきました、こちらです。くるくる回ってきちゃった。304のお部屋なので、どっちかな、こっちですね。お部屋やっと入れました。こんな感じ、最小限、噂通りの素泊まりには OK な感じです。ベッド大きいです。でここに棚的なものがある。あ、荷物置いたり、ね、なんか作業する方ができますね。であとはこちらで、綺麗ですね、すごい綺麗ですけど、手洗いのソープとシャワーもこんな感じで、ボディーソープ、シャンプー、コンディショナー一体化してるやつなので、ちゃんと持ってきました今回は。タオルと足マット、そしてフェイスタオルかな、そんな感じ。そしてドライヤーはここにあって、ここに全身鏡があります。でテレビと、あとここに洗ったものを干せますね。でこちらがコンセント1個しかない、あちらにもありますね、あちらにもあるので充電2つしたいので使えますね。以上です。
たいけど、私は何屋さん分かんないな。いっぱいあるお店、なんか食べたいな。今なら何でも美味しいと思える。ちっちゃい。嘘、あードリアン。これパッタイガールズ見てましたか。マンゴー。ジュース飲みたいな。どれがいいかな。ここジュースじゃないか。ジュースか。今シロップ入れた。Thank you. オープンカー60。買いました。めっちゃいっぱい。イエーイ、飲みます。これ飲みたかったやつ。うまいっす、超うまいっす。めっちゃスイカ。めっちゃ大きいですよ。グランデぐらい。ネバーダイ。タイ料理でしょうか。何料理？わからんな。オイスター。貝とか。危険なのでそれはやめときます。美味しそう。居酒屋さん繁盛してます。居酒屋って書いてある。なんかボックスのお店が並んでますね。でもやっぱ甘い系が多い。なんかパッタイとかカオマンガイが食べたいんですけど、一回も食べれてないですよ。いい匂いする。来ました、トムヤムクンヌードル。ヌードルあるか、あった。米のヌードルにしました。タイ初、タイ料理、タイらしい料理食べます。スープめちゃめちゃ美味しいです。なんか知らん肉入ってますけど、私はちょっと苦手かもしれない。味は美味しいです。このパリパリを食べてみたいと思います。うん、美味しい。この丸いのはなんか練り物でした。で、ノースパイシーって言ったんですけど、まあまあ吸い込むとやられます。すすらないように食べます。美味しいです。食べ終わりまして、ここのお店のものは何だろう。70バーツでした。280円だ。ここです。美味しかったです。これですかね。お城の中に入れるみたいなので入ってこようと思います。外、まあそんなに暑くないけど、辛いもん食べると汗めっちゃ出ますよね。これ何、暑い国の人は辛いもの食べるのはさらに汗かくためなんでしょうか。すごく不思議です。Pero
一段高いところに来てみました。見晴らしいです。なんか都会の中に公園があるってニューヨークっぽいですよね。都会ですね、バンコク。食べ物ゾーンからこっちがなんかいろいろ物ゾーンです。可愛いワンピース。いくらぐらいするんでしょう。可愛いなと思ったスカートが1250バーツでした。オーガニックコットンなのでちょっとお値段良いみたいです。でも日本円にしたらそんなまでじゃないか。5000円台ですね。最大ズームバージョン、ミルバーニーが入る、結構用品になっております。散髪屋さん、めっちゃ可愛いです。ちっちゃい260、可愛い。かわいいのがいっぱいありますね。ギラギラのアクセサリー屋さんです。でも安いっすね。あ、これ噂の80、チャトチャコと一緒だ。お金を持ってくるべきでしたね。かわいいっすか。お、マツエクしてます。ネイルとマツエク、いいね。さっき暇そうにしてたお店が混んでるって感じです。いくらぐらいですか。このハンガー、タイでなんかあれなんですよ。シーチャン島の、泊まったところのハンガーもこのギザギザでした。ネイル屋さん。マッサージ屋さんはないんだろう。じゃないっぽい。ちっちゃいな。おい、ロック T シャツにちいちゃん。
こっちも門外だよ。すごっ。かわいい。似てる。みんな似てる。猫ちゃん乗ってました。シリコンケース。めっちゃ斬新ですよ。スリッパ。持ちやすい。さっき気になっていたやつを買いました。350バーツを330にしてくれました。めっちゃ可愛い。すごい繁盛してます。ジョットフェアーズマーケットを回ってみました。なんか満足したので帰りたいと思います。ちなみに金曜の夜だけっていう情報を明日も明後日もどうもやってるようです。12時までやってます。はい、来たらぜひって言いながら私も全然初なんで、あ、楽しめました。Thank you.